だらしないわね。終わったのか？自由は守られたのか？そういえば、今回はこの世界のうつろは滅びませんでしたね。イザヤは全ての世界を滅ぼすつもりなのかと思ってましたが、それはどっちでも同じことさ。いたんですね。始まりの日が到来すれば、どの道全てが終わり、そして始まるのだから。それよりそこのモヒカン君、君にとっては世界が滅びなかったことなんて救いにならないよね。だって友達を失って一人ぼっちになったんだから。それでもまだ自由を叫ぶのかな。孤独か、最高じゃないか。誰かに合わせる必要はないし、気を使うこともない。どんなことも自分で決められる、これ以上の自由があるか。孤独が自由の最上位形態ね。なるほど、それも一つの答えだ。ああそうだ、一人は素晴らしい。ひゃっはー、俺は一人だ。一人で生きていくぜ。誰からも縛られず、誰も縛らない、それこそが真の自由。ようやく俺は見つけたんだ。イザヤ、一つ聞かせてください。
何かな。あなたは一体何がしたいんですか。それは最初から決まってるよ。僕は人間になりたい。いや、僕だけじゃない、虚はみんなそう願っている。でもキサナ、君はそうじゃないね。はい、君は一体何がしたいのかな。どんな願いで生まれてきたんだい。私は人間になりたいとは思っていません。ただ人間を知りたい、そう願っています。そうか、やはり君は僕たちとは違う存在なんだね。